はい、
こ
会長長峰康弘よりございますので。すみません、間違えて申し訳ありません。いいんだよね。すみません、今日は悪天候の中、皆さんの協力のおかげで無事宮入りすることができました。どうもありがとうございます。また今日この悪天候の中で子どもみこしも一生懸命頑張って宮入りしてくれました。ちょっと温かい声援の方よろしくお願いします。すみませんね、3本で締めて終わりにしたいと思います。よーありがとうございました。どうもありがとうございました。各団体の皆様、本日は台風の予測を